いてこの選手に来てもらいました。ヨーヨーヨー、ユーの名前を教えてちょうだい。レペゼンは調子のスーパースター、名前はユーマ、名字は鈴木、よろしくお願いします。じゃあ名前もう一回言ってください、鈴木馬です。鈴木ユーマです。ポジションは？ポジションは、フォワードやっています。好きな食べ物？和食がすごく好きですね、あと最近好きなのが魚の西京焼き、これはやばい。じゃあ逆に嫌いな食べ物？寿司のガリ、あと食パンの角。角？耳、あれがどうも大嫌い。オフはどのようにして過ごしてますか？お茶とか飲みながらやっぱこう浸って読書とかするのはすごく好きですね。本当のこと言ってください。みんなで結構わちゃわちゃするのが好きなんで、みんなでどっか、みんなでご飯行ったり、みんなでご飯行ったりするのが好きなので、一人の時間は本当に少ないですね。本当に仲良い。二人で去年は広島に一緒に旅行行ってるぐらいなんですね。この道にちょっと行って自慢できる体のパーツ、逆に最近いいなと思う、このガニ股、横脚ね。横脚、これは俺半端じゃないよ。これ半端じゃないんですよ皆さん。最近治ってきたんですけど、最近逆にこれはマジ自分の特徴ってリスペクトしてるんで、マジですらしいです。じゃあ最後に残り2節に向けての意気込みをお願いします。はい、残り2節はホーム戦でできるので、非常にチームとしても気合が入ってますし、ゴール決めた後の、鈴木馬が何のパフォーマンスをするかっていうのが、今世の中の主流になってますので、ぜひそれを見に来てください。鈴木馬でした。